今下から降りてきましたが、何も音がしなかったので、今までテレビ見てました。10時近く過ぎたからちょっと見に来ましたら、ソイランナムとの交差点のところに警察官がいっぱいおります。あの花火は何だったんでしょうかね。ずっと見ると、検問のような形をとっています。ここがソイランナムとラチャパロップ通りとの交差点のところです。オートバイの数、また警察車両の車等がラチャパロップ通りアヌサワリーに向かって止まっています。もう10時過ぎてますので、外出禁止令で車の数は少なくなっています。やはりあの花火は何かあったんでしょうね。